予選を通過した猛者たちが再びこの地に戻ってきました。あの白熱の予選を勝ち抜いた最強に近しい者たちです。この本戦でも遺憾なく力を発揮してくれることでしょう。目的はもちろん最強の座、優勝しかありません。本戦の準備が整ったことを示す太鼓が聞こえました。いよいよ始まります。本戦開始。戦闘開始。これは注目の一戦ですよ。すごいです。猛烈な勢いで勝利に向かって突き進んでいる。戦いでしたね。戦闘開始。ああ、これは注目の一戦ですよ。ここで打つに決めてしまおうという魂胆のようです。
戦闘開始。おお、これは注目の一戦ですよ。歴史に残る素晴らしい戦いでした。これならば最強を名乗ってもおかしくはないでしょう。本当におめでとうございます。そしてここで優勝者へ副賞の授与です。次の中から欲しいものを選ぶことができます。お好きなものを。わかりました。どうぞお受け取りください。皆様今一度大きな拍手を。さてここで終了の合図が鳴りました。これまで解説を行ってくださった四角さん、今大会の感想を簡単にお願いします。そうですね、優勝者は他を寄せつけず圧倒的な力の差を見せつけました。正直このレベルのものはそう出てこないと思います。感服です。なるほど、どうもありがとうございました。この臨海舞踏祭は最強を決めるために始まった大会です。そのために各里が協力し、ここまで大きなイベントとなりました。この大会を通し臨海全土が一つになれることを皆さんも強く感じることができたのではないでしょうか。四角さん、本日まで解説ありがとうございました。ありがとうございました。ここまでの解説は奈良四角、そして実況は私静音とマブイでお伝えしました。ありがとうございました。臨海舞踏祭これにて終幕です。それでは皆様また会う日まで。さようなら。